レッツゴー。これが結構宝探しみたいで面白いですよね。昼間は昼間で。かわいいですね。あー、顎かっこいいな。すごい。こんなところに。やっぱりかっこいいですね。はい、ヨネちゃん TV、トラです。どうも。今日はですね、夏休み直前スペシャルということですね。で、世の中のお父さん困ってませんかと、子供たちにカブトムシ取りに連れてってよって言われてませんか。今日はですね、そのカブトムシ取り方をね、名人の BG さんと、あと今日はですね、特別ゲストでゆらさら猫さんと一緒にカブトムシ取っていこうと思いますので、はい。でね、今回カブトムシなんで、見てください。入れ物もカブトムシ用で持ってきてます。でね、やっぱりカブトムシといえば翔さんですよね。ですね。もうこれで完璧じゃないですか。今日はどうですかね。今日はとりあえず感じ的には、そうですね。前半はまあ日中っていうこともあり、はい、場所確認みたいな感じで、今回僕らも実は初めての場所、そうですね、初めて来ましたね、なので正直取れるっていうあれは保証はないですないですね。確かに、はい。で、まあ皆さんもその地図を見てもらって、 Google マップのようなで、まあ雑木林をまずポイントとして当てをつけて、でまたちょっとその採集していくうちに、まあ、これがクヌギだよだとか、はい、ポイントのコツっていうか、そうですね、をお伝えしていこうかなと思ってますんで、いやー、はい、これは必見ですね、はい、お父さんたち。いやー、行きましょうか。はい、それではレッツゴー。ヨネちゃん TV。クロアゲハですか、あれ。ですね。で、ポイントとしてはそのヒントっていうか、はい、樹液のクロアゲハじゃないんですけど、茶色の蝶々、はいはいはい、このハチョウとか、そういう茶色っぽいあの蝶とか、まあ、あとスズメバチ、はい、カナブンとかがをヒントに樹液の木を見つけるっていうのがいい。なるほど。美味しい樹液が出てるとこを探すっていう感じで、でそれはやっぱりその他の昆虫、クワガタとかカブトムシ以外が集まってるところはやっぱりいるってことですね。いるっていう形で、で今日僕らもちょっとここ初めてなんでワクワクっていうかですね、宝探しのような感じで楽しいですね。新しいポイント、新しいポイントはですね、でまあそういうのヒントに、まずは日中の時によくトラ君がなんか木の名前つけたりするんですけど、ですね、そういう場所、はい、夜に来た時に分かりやすいように、迷わないようにいいと思います。木をしっかり見て、ね、良さそうな木を記憶するとですね。茶色い蝶々とかスズメバチとかの他に、はい、やっぱり人間が嗅ぐ匂い、そのちょっと発酵した甘酸っぱい、ちょっと慣れてもらわないと分かんないんですけど、俗に言う樹液の匂いですね、風に乗ってくるんで、もう慣れてくるとすぐ分かるんで、確かにそれを覚えてもらうっていうのも手ですね。で昼間はオオスズメバチは昼間日中結構活動してるんですけど、夜になるといなくなるんで大体のが、はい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 、で残ってるのがモンスズメバチっていう夜行性ですか。夜行性なんで手強い。まあ大体のでもスズメバチは夜になればあれなんで、昼間よりは危険性はそうですね低いですね、圧倒的になんで夜の方が取りやすいですし、うん、
でカブトムシ自体も完全夜行性なんで。なるほど。なんで暑い時間としてはやっぱり8時9時ぐらいが一番暑い。ああ。ですね。で、やっぱり夜とか早朝とかに取りに行くみたいな、うん、あるじゃないですか。なんかそんなイメージなんですけど。あの早朝もいいんですけど、早朝って言ったらその鳥が活動し始めてくるとカブトムシも基本ちょっと、あ、早朝だったら本当4時半とか、あ、まだ暗いぐらいですね。うん、で一番やっぱり活動が活発なのが8時から10時の間、8、9が暑いってことですね、暑いですね、夜の、うん、なんでとりあえず今探してるんですけど、樹液が出てる木を今探し中みたいな頑張りましょう。暗くなってから見に来るみたいな感じが一番で、日中は日中でちょっと取り方あるんで、またそうですね、樹液が出てる木発見したらまたお伝えしようかと思いますので。わかりました、お願いします。はい、もうほんの少しなんですけど、ちょこっとだけ樹液がにじんでるぐらい。はいはいはい、はい、で、あの今ちょうど僕らが梅雨明けるか明けないかぐらいの今時期で、そうですね、カブトムシの、はい、あの時期としては梅雨が明けてすごいカーッと天気が良くなった日の夜ぐらいからもうスタートっていう感じで、気温がガッと上がった時ですね。はい、でお盆休みぐらいになるともう遅いっす。あ、そうなんですね。遅いぐらいですね。そこまでが勝負。お盆過ぎぐらいになってくると見つかるのってメスばっかりで、でやっぱり大きいカブトムシ見つけようとしたら、あの本当に夏休み入ったらすぐ来た方がオスは見つけやすい。そういうことですね。うん、コクワ、コクワ、出てますね、出てますね、コクワ、コクワいましたね。はい、でこういう木を見つけたらまず場所をちゃんとはあの覚えておいて、で日中もし撮りたかったら、あのこういうところ、こういうところを根元です、根元をあのほじってやる。硬い場合はもういないんで、はいはいはい、あのほじってあげて、でもう硬かったらもう元に戻して、でそうするとあのカブトいたりするんで、ただ今日そんなまだまだカブトがわーって出る時期じゃないんで、はいはいはい、あのなんかサンプルであ発見しましたみたいなのにならないですけどそれが日中の、あ、ネブト、ネブトがいる結構ここが暑い木かもしれないですね。そうですね、なんで夜来た方がいい感じで、こうやってこうやってなってるとこは、はいはい、堆積してる、うん、堆積してるとこはこうやって見てあげると、あのカブトがあのいるときありますね。うん、なんかいそうっちゃいそうっすね。これちょっと柔らかくなってて、こいつなんか穴が開いてるようなとこは、はいはいはい、でただ掘ったやつはやっぱりまた戻してあげてですね、はい、隠れ、はい、そうですね、隠れるため、はい、こういうとこは日中探しに来たら探すといいと思います。はい、見えますかね。はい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 、ちょっとこのトキントキントキンみたいな、はい、クヌギ系の葉っぱですね。うん、どんぐりの木を探して、その樹液が出てるとこを探す。なるほど、お願いします。いいよ、デカネブトだった、まさかのコクワかと思ったら大きい大きい、大事ですね。入れますね。はい、よいしょ、ちょっと葉っぱ入れとくか。どれぐらいだといいんですか、ネブトは。ネブトね、そんな詳しくないんですよね。なるほど。ただこれはで大事で、でかいと思う。かっこいいですね、うん、間違いなくでかいと思う。顎が、はい、コクワで、今ちょうど通りかかったキッズたちにカブトは見たことあるよって言ったからですね、うん、そういう情報も重要です。その子供たちに聞く、うん、でこの辺のその例えば通りすがりの人に聞くっていうのもやっぱりカブト採集では重要だと思います。ここは多分でも暑いと思います。
クワガタいるし、樹液出てるし。そうそうそう、もうバッチリだと思う。バッチリですね。で、これで、こういうところ、ここが、ちょっとふさふさだったら、ちょっともうすぐ硬いじゃないですか、こういう。硬いとかもいないんで、こういうちょっとふさふさのところ、ふさふさなところを掘ると、カブトが出てきたりするんで。出てきてもええんやで。別にそんな恥ずかしがらずに。これが、ね、結構宝探しみたいに面白いですよね。昼間は昼間で、なかなか昼間はそういう面白さもあるんで、ですね、ってことは手袋持ってきていた方がいいですね。そうですね、手袋とやっぱり最近はそのマダニとかいるんで、はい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 、できれば長靴。長靴ですね。はい。手袋はやっぱりありですね。掘るんで。掘るんで。スコップとかだと傷つけちゃうんでね。そうですね。手でやった方がいいですね。ここはいそうだ。夜来てみましょう。ちょっと楽しみな日ですね、はい、これ、はい。でもね、本当根気よく探すしかないですよ、日中。こうやって掘って、その樹液が出てる木の根元を。根気よく探すしかないですよね、日中は。方法が、なんせ夜行性なんで。あれ、カブトのメスじゃないですか、あれ。あ、本当だ、やった。お、すごいすごい。で、ちょっと待ってよ、これトラさん、ナイス。で、えこれ、そうだ、こういう死体のもう本人が折れていいんだけど、はい、これ死体っすよね、兜の、はいはい、こういう死骸も重要っすね。もう完全折るんで殺さないっす。いました、いました。ここスズメバチいたんで。あ、本当ですね。ここにで、カナブがいる。カナブカナブもいるんで、ここ多分激アツだね。樹液酒場ですね、これ。夜になるとカナブもさ、最近減っちゃったからさ。はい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 。うわやった、メス1匹出します。ゲットしておきます。ゲットしておきましょう。トラ君大丈夫？はい、いける。大丈夫です。ちょっと気をつけてよ。大丈夫？ごめんなさい、スズメバチに集中しとってあんまいいあれで取れてなかった。一応元気元気。ゲットゲット。これ BG さん、カブトって蹴って落ちてくるんですか？たまに見ます。マジですか？うん、たまに。けど、ほんとごく稀。すごいしっかり捕まってるんで。ですよね。うん、めっちゃ足強いですもんね、うんうん。オリジナルグッズ、概要欄からゴーゴー。さあ、明るいうちに、ある程度目星つけといたんで、この辺でも普通にいそうですけどね。ただ、ほんと、あと、数日で梅雨明けなんで。ですね。そこだけですね。あ、けど、どうだろう、気温、もうちょっと高い方が、なんか、雰囲気的には。そうそう、だから多分ね、来週ぐらいだと思うんですけどね。この動画が出るぐらいですね。ですね。なので、ぜひ、皆さん行っていただいて。そう、楽しいですよ。本当宝探しみたいな感じなんで。ですね。飛んでた飛んでた。早速いました。この辺この辺。この辺この辺。カエル？あ、カエル。カエルじゃないですか、BG さんこれ。どれ？ここにカエルが、でっかいカエルがいるんですけど、これじゃなくて。じゃないです、じゃないです。あ、いた、ほら、いたよ。いやー、いました。早い。皆さん、ナイス。結構大きいですよ。やったー。あ、音があれだったんで。おー、よし。この先にある3本ぐらいあったじゃないですか、もうあっこですよ。ですよね、あっこですよ。そこに10匹ぐらいいますよ、多分。まずはここ。
どな。君は？君は G か。G。G のものや。ここでございます。今回見つけた神の木。神の木？こっちかと思いきや、樹液酒場はこちらにございます。どうだ？あれ？はい、あれ？あれ？いないじゃん。あれ？不思議、酒場はまだ先ですか。ここでメスがいたんですけどね、はい、やっぱもうちょい先なのかな。まだ季節的にちょい早いけど、もうほんのちょっとだと思うけどですね、うじゃうじゃ湧いてくる感じではないのかな、うん、ちょっと涼しいのか。ちょっと涼しい気がします。いやけどもうオスメスは取ったんでカブト狙いでしっかりカブトを取っていくスタイルですよ。そうですね。たまたまじゃないですからね。ペアで、はい、意外とでもさっき飛んどったとこも怪しいかもしれないけどね。ですね、あの一回取れた場所ってやっぱりそこから発生してることが多いんで、はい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 、その辺をくまなくっていうのも結構ありなんですよね。ですよね。七節。七節。いました。これも七節ですか？これ七節の子供じゃないですか？違います？どれ？これっす。あ、本当だ。もうめっちゃちっちゃい。よう見つけたね。ちっちゃいですね。ちっちゃい。わかりますか？皆さん。だぞ。目が。井浦さん、よろしくです。はい、目が光る。ピンクアイ、ピンクアイ。よし、行きます。お願いします。イエス。あれ？入ったかな。来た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 。ちっこい。ああ。かわいい。かわいいですね。カブトムシ。カブトムシってさ、匂いが独特なんだよね。ですよね。うん、カブトムシの匂い。よいしょ。好きなんですよね、カブトムシの匂い。夏っていう感じですよね。うん、オッケー。でもあのさっきのとこ暑いとこいなかったじゃないですか。はいはいはい。でここ結構多分そこそこ有名っていうか、はいはいはい、あのライバルが多い感じだと思うんで、あれなんですけど、そのもう本当にちょっと暑そうな木とか見つけたことがある場所、はいはい、まあ、トラックがメス見つけたじゃないですか、はい、もう本当に 2,30 分とかあの1時間とか置いてあの来てみても多分見つかること多いんで。そういうことですね、なんで先行の人がおったとしても取りやすい、ちょっと時間ずらせば取れることはあるんで頑張ってみてください。いっぱい湧いてるときは結構そういう頻繁に飛んでくるんで取りきれないぐらいいますよね多分。ですよね。よし、さっきのねぶた測ってみましょう。はい。野外でかい。でも本当に野外ギネスが 33.8 でしたっけ。ちょっといいっすか。3あったらすごいよ。こんなもんですね。28。いやでもでかい、全然でかいと思う。かっこいいですね。うん、だってちょっといいっすか。うん、でかいでかい全然。顎かっこいいなぁ、うん、ネブタはなかなか取れないところは取れないみたいなんでね。ですよね。わしらの地域は結構取れるもんね。ですよね、うん、でかいよやっぱり。それでも
かっこいい。かっこいいですよね。大事っすね、うん。よし。俺のものは俺のもの。なんかいる。メス。大きい。ノコメス？大きい。あ、ノコメスだ。大きい。でっか。大きいですね、これ。うん、でかい。うん、え、なんでこんなところに？どうしたんだ。君は何をやってるんだ、こんなところで。オスはどこに行ったんだ。いや、それでかいよね。大きいですね。ちょっと測ってみましょう。普通に、ミヤマサイズだな。普通にミヤマサイズ。こう。35。おー、でかい。この丸々。すごいですね。プリプリしてるもんね、この。意外とここ、大きいやつ育つ環境なのかな。うん、なんか、自然残して作ってやるあれだから、多分だからやっぱノコもおるんだ ね。これで新しい発見もできたね。ノコはいるぞ、うん、ノコはいるぞ。ここで君は何をしているんだ。だって重機ないよね。だけど若干出てますよここ。あ、本当ですか。そういうことだ。若干出てますよ。それを、あ、なるほど、なるほどね。でもこれで樹液吸ってあれだろうね、産卵し始めるんだろうね。ですね。油ですね。すごい。すごいすごい。もうちょっとで茶色になってくるんですね。ですね。すごい。すごいですよねこれ。こんなところにいました。あ、ごめんよ。すまんよ、ごゆっくり。申し訳。いましたね。いました。やっぱり2週目に。そうなんですよ。樹液酒場。あの、こうやってやっぱりその時間ずらすと、はい、来るっていうのは、前にヨネちゃん TV のあの幼虫撮る動画あったじゃないですか。はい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 。あれって結構いっぱい。いましたよね、幼虫が一緒に。そうですね。で、やっぱり発生場所がそこそこ一緒なんですよね。なるほど。なんで発見した場所からいっぱいとこう出てきて、で、まあ、近場のそのとこに集まるっていうのがあるので。なるほどですね。なんで時間をちょっとずらしてもすぐ取れますよっていうのはちょうどサンプル。そういうことですよ、これが。だから取れる木の近くにはやっぱり発生場所があると、きっと。そういうことですよ、皆さん。じゃあ、さっき親子にもあげたんで。そうですね、はい、で皆さんも買える範囲で採集してみんなが取れるようにするといいと思います。あんまり取れすぎちゃうとあのゼリーめっちゃ食うんで。カブトムシめっちゃ食うよ。本当に食う。なんでほどほどに。で、本当楽しいですよね、この、こう、今日も初めての場所を、こうやって、いろいろなヒントを考えて、はい、探し当てるっていうのは。で、カブトはでかいから見つけた時がもう、インパクトが。そう。いたーってなるんですね。やっぱりかっこいいしね。ですね。うん、まあ、今回はまだ、最盛期ではないのでね。うん、今本当にちょっとどうしても皆さんに早めにお届けしてっていうのがあるんで、まだ出始めた頃って感じなんで、今回はやり方をね、うん、伝えればというところでちょっとね言い訳をしておきます。そうですね。まあでも本当に梅雨明けてわーってこうカンカン照りの日が続いた翌その夜とか。絶対いっぱい出てくると思うんで、はい、ぜひぜひ。じゃあ我々はラーメン食べます。お疲れ様です。お疲れ様です。ヨネちゃん TV。 はい、今日のメシテロは豚骨ラーメンでございます。もう間違いないですよね。これやばいですよね。じゃあ食べます。麺伸びちゃうんで食べます。バイバーイ。チャンネル登録してね。チャンネル登録してね。
チャンネル登録してね。